はい、今日はですね、突撃隣の弦交換、いろんなアイデアを駆使して、弦交換をしてくれると思いますので、解説を交えながら教えていただきたいと思います。弦は下餌へ巻いた長さの基準みたいなのはあるんですか？あ、伸ばした。それはどういう意味があるんですか？はい、伸び縮みをなじませるというか、なるほど、よくわかりました。こんにちは。こんにちは。はい、今日はですね、その名も突撃隣の弦交換ということでですね、実はこれは半年ぐらい前に1回動画を作ったんですけれども、その時は小池さんに弦交換の、ノウハウを見せていただきました。今日は彼です。どうも、おいだです。おいだくんです。おいだくんは小池さんのその動画を見たのかね？見てないです。そうか。まあそんなもんや。今日はですね、おいだくんがいかに、弦交換を日々行っているのか、また何か特殊な技法があるのか、いろんなアイデアを駆使して、弦交換をしてくれると思いますので、解説を交えながら教えていただきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ではおいだくん、作業の方お願いします。まずは古い弦を外す方法からお願いします。はい、では弦を外していきます。素手ですか？素手ですね。あんまり道具を使うと傷つく可能性があるので、手で取れる場合は全部手で取ってます。なるほど。ではそのまま、新しい弦に交換してください。今手突っ込んだのはこれは何をしたんですか？弦のボールエンドと言われるこの部分がちゃんとこの表の板の裏側にこう当たってる。たまにピンでこう下に押されて弦張った時に外れたのよくないんで、その確認ですね。手でちゃんと。なるほど、確実ですね。はい、
これ今巻いた長さの基準みたいなのはあるんですか？弦を通して、手で引っ張った状態からナットから1フレットのところにこうちょっと戻してあげる。あ、なるほど。これちょっと弦によって場所は違うんですけど、6弦は1フレットですね。はい。5弦も1フレットのところですね。まずナットのところに親指をつけて、そうですね。でそのままこのまま移動するか。それで長さを決めるわけそうでね。ですすね。ここで親指で固定をして、あ、そこでもう固定もしてしまう。そうですね。結構バラバラになっちゃう。ああ、なるほど。4弦が1フレット半ですね。2 1フレット半。そう、だいたいこのぐらいの位置ですね。それはまたどうしてですか？やっぱ弦の太さが違うので、太さが違うと巻く回数も変わってくるんですけど、6弦とか5弦は太いんで、だいたい2巻きとか、4弦の場合ちょっと細くなるんで、ちょっと多めに巻いてあげる。多めに巻くことでテンションみたいなのを。そうですね。やっぱ4弦と3弦の場合ちょっとここの距離があるので、少しでもちょっと下の方になるほどでテンション稼ぐ感じですね。ちなみにそれで追田君は弦は下へ下へ巻く派？そうです。もう全部下に巻いてきますね。時々真ん中一回上行ってから下っていう人がおるけど、全部下？そうです。全部下ですね。なるほど。たまにこの機種によってはこの穴からの距離が短いやつとかあるんで、その下に二巻きできない時とかは上に1回巻いたりしますけど、基本的には全部下に巻いてきますね。わかりました。4弦の次が1弦ですか？そうですね。それはまたどうして？次3弦を張ってしまうと、3弦からの弦がここに来て1弦と2弦巻くときにすごい邪魔になるというか、なるほど、入りにくくなったり、確かに最悪の場合のこの出た弦切るときに張った弦切っちゃうときもあると思うんで、それは大変。で今度1弦は2フレットから3フレットの間ぐらいの、これも2フレットの時もあったりなんですけど、だいたいこのぐらいですかね。これいつも最初は手で回してその後ワインダーで回すっていう。そう、ある程度回してここにちょっと折り目がつくと固定されるんで、で2弦の場合は2フレットですね。常にやっぱりナットを基準にして長さを測っていくっていうそうですね、タイプですね。はい。
これ大井田君はワインダーどこまで巻くの？この今ピヨーンって音させながらやってるけど、これ特に決まりはないんですけど、決まりはない。ダルダルじゃなくて音が鳴るぐらいまでです、ね、音が鳴るぐらい。それはまたどうして？これはあとチューニングするときにあんまり巻かんで。そうですね。巻きすぎちゃうと下手したら切れちゃう、巻きすぎて切れちゃうこともあるんで。なるほど。巻きすぎず、巻かなさすぎずぐらいですかね。で3弦が 1.5 フレット分ですね。3弦と4弦が同じぐらいの長さ。そうですね。これで全部ある程度なんていうの、糸巻きの穴をまっすぐにしてからそうですね。もうこれ弦のまっすぐ通るような位置にしてから。でこの後チューニングですか？そうです。あ、伸ばした。はい。どれぐらい伸ばすとかあるの？軽く引っ張って止まるぐらいの位置までぐらいですかね。それはどういう意味があるんですか？新品の弦だと、鉄を思いっきり引っ張ったりするんで、やっぱりその、伸び縮みをなじませるというか、伸ばしすぎたらうわーって切れるんじゃないですかね。切れない程度に。そうですね。以上で、はい、ありがとうございました。ということで今日は大井田くんの弦交換を見せていただきました。個人的に面白かったなっていうところは、弦の長さを、ナットから測るっていうやり方、非常にいいなと思いました。あとは弦を折り曲げる方法ですね。あれもシンプルですけれども非常に上手によく折れてたので良かったと思います。弦交換の時の弦を折るっていうのはやっぱりちょっと難しいというか、細い弦は細い弦で難しいし、太い弦は太い弦で難しい。その点大井田くんはスマートにやってらしたなと思いました。大井田くんの方から何かこだわりの点とかアドバイス等がありましたら教えてください。まず弦を外した時にどうしてもこの弦の下の部分とかがホコリをためやすいので、外した時にこう拭いてあげて、ヘッドのこの弦の下のところもそうですけど、ここは拭いてあげるっていうところですね。あと弦張った後のこの余った弦を切る時にここの長さをできるだけ短めに残して切るようにしてます。これはあんまり長いと弾いたりしてる時とかに不意にちょっと引っ掛けて怪我したり、服に引っ掛けて穴開いたりとかするのを防ぐために、このぐらいの長さでいつも切ってます。なるほど、よくわかりました。ぜひ皆さんも参考にしてみてください。今日は大井田くんありがとうございました。隣の弦交換、次回もお楽しみに。ありがとうございました。